じゃあどっから浮気理論議論しよう。うわ出たよそれ。それはね。いや俺はシンプルに。なんだろうな、2人で遊びに行ったらもうちょっとやばいよね。あ俺もそれはある、うん、世間一般的にはそうだよね。もう芸能関係とかもうそれで写真撮られて浮気ですってなるじゃん、どんな関係であれ、てかね、多分ね、けどさ、なんだろう、恋愛に限らずさ、自分がやられて嫌なことって嫌じゃん、うん、まあまあまあ、俺は多分それが全部あの浮気のあれになっちゃってるから、2人で遊びに行かれるの全然俺嫌だし、自分もしないし、そういうところで区切りをつけちゃってるから。同じだな。直樹は？俺は2人で出かけたのを誰かに見られたらもうそれは浮気。バレなきゃいい。バレなきゃいい。まあまあもうそれもありだよ。だからなんかなんていうの、俺がもし彼女がいたとして男の2人とどっかに出かけるとするんじゃん、うん、そこに俺が鉢合わせたらなんかもうあれ浮気みたいな、するならバレないようにしてくれって感じ。でもそれはさ、連絡されてないパターンでしょ。自分に連絡されてるけどみたいな。ああ、ダメなんだ、うん、え〇〇は誰々とどこどこ行くよって言って、うん、お前それ忘れてて、うん、たまたまばったり会っちゃって、うん、あ、出会って、あ、連絡来たけど浮気だなってこと。そう、例えばそれか、それかあの他の第三者が見たよって言われたら、うん、みたいな、何々してたよとか言われたら、それはあれじゃない。でもじゃあ LINE 来る時点で浮気。いや、それは違う。なんか、なんて言うんだろうな。だから、あの週刊誌もさ、撮られたらもう浮気じゃん。いやだからその見られたら浮気。俺もなんか俺はもう厳格で言いたいみたいな、認めたくないみたいな言われたけど、耳に入れたくもないし、頭のその目と視覚として記憶に入れたくないみたいな。そう、不思議な分かんないかな。いやでもまあ、するならバレないようにしてくれっていうのはちょっと分かるけど、まあね、知り得ないものはないも同然だからね。第三者で見られたら終わり。どう広められるかも分かんないからね。他人の意見でしょ。そう、他人の意見が怖いんでしょ。そう、怖い。へえ。こっちは、うん、いやどうかな。俺もでも聞きたくはない。もうこうやってしたい、できれば。聞きたくない、言ってって言いたくない。まずそうなんだ。言ってって言われてもちょっと嫌だ、正直。俺言われても連絡されても。へえ。連絡されちゃったらダメって言うよってこと。んでもね、まず言われたくない。ダメって言うかもしれんけど、もう、あ、そうですね、その時点でもう言わないでって思う。本当にそれならしてっていう。あ、でも自分の好きな人が他の男と遊びに行きたいと思ってる時点でやるってこと。うん、するならしてほしい。別にするならするでいいけど。いや、いいって嫌だけど。嫌だけど。自暴自棄パターンだ。どうせは？いや、俺はもうだから普通に遊ばれるのは浮気だと思うよ。うん、でまずそれをなんか言われなかったらやばいこいつってなって、まあ、即告白ると思う。でもともとそういう話を多分1ヶ月以内に、付き合って1ヶ月以内に絶対するから。あ、でそれで違かったらもう多分続かないだろうし。俺そういうの付き合う前に話しちゃうタイプなんでね。仲良くなるとめっちゃ電話すんの。うん、なんかその友達の段階でもうなんかそういう話をめっちゃする。恋愛感の話を。そうそうそう、友達の段階でもうめっちゃ話しちゃうし、こういう時どうなの、こうなの、あなのって話をしたりとか、え、それやばくないみたいな話でももう全然友達だから言えるじゃん、うん、それでなんか価値観合うなとか、うん、っていうのは来てからそこにね、なんか恋愛感情がついてくる。そうなんだ。みんなそんなハードル低いんだね。っていうと浮気のハードル。あー、そうだね。まあでも俺らの共通してるのはあれだよな、自分がされたら嫌なことからラインみたいなこと。そうだね。そうなんだよね。だ、俺な、ライン、電話、2人で遊びに行く、手つなぐまでセーフだわ。俺手は絶対もう無理。その相手がね、手つないだなんて話を聞いたら、うん、もう速攻問い詰めるよ。なんでってなんで手つなぐのってなる。それな。でも絶対もうだって手つないでんなんて、もうだってさ、この年になって仲いいから友達だから手つなぐなんてもうないじゃん。ありえん。まあまあまあ、ちっちゃい子だったらあるよ。幼稚園生、そう、幼稚園生とかなら別に恋愛感なくて手つないでるなんてあるけどさ、この年になってさ、恋愛感ないけど仲いいから手つなぐなんてなんかおかしいじゃん。普通にキモいじゃん、うん、な、俺絶対それは問い詰めるよね。デートしてるな、それはな、感じで絶対してるもん。いや、嫌だよ、もちろん嫌、うん、だけど、やきもちの範疇で収まることを俺の中では。これはね、独特だよね。手繋がれたんだよねってさ、言われたじゃん、彼女からね、うん、したら、一回部屋中のたうちもあるよ、嫉妬でね、うん、ってなるけど、その後でも自分のそばにいるわけじゃん、うん、
で好きな自分のこと、うん、でそれで別になんか満足するというか、うん、まあでもそいつをこの男は手繋いでるだけど俺はセックスしてるしなみたいな、すげえ動物的本能じゃない？俺らなんか人間的な恋愛だけど、うん、すごい動物みたいな、で正直いや俺は俺自身のね浮気のラインは自分が罪悪感を感じたらっていうあれがあんのよ、で正直自分が手を繋ぐのは罪悪感を感じるから繋がない、うん、てか思ったんだけどさ、カイトさ好きじゃないやつと手繋ぐの気持ち悪くないって言ってるけどさ、うん、手繋いでんだ、繋いでんの？それはだって俺別にあれだもん、失言だ、失言だ、それは違うじゃん、やっちった、違うねえぞ、やれ、つけけちゃった、事実としてあるぞ、それは違うじゃん、どう違うんだい、もうここまで来たらもうお前任せないよ、多分あいつさ、聞いてえじゃん有言実行しろよ、まずですね、カイト君はですね、うん、まあ、渋谷で女の子とまあ22で遊んでたわけですよ、うん、はいはい、え、そうだよね、フリーでしょ、そう、フリーだけどね、だよね、そうですね、ついな、その女の子とね、ちょっと待って、ごめん、ちょっとさ、それはちょっとさ、一個使わないで、ちょっと、分かった、違う、違う、ちょっと、まずいから、まずいから使わないで、なんで、でね、もう、まあ、盛り上がっててね、そこ言うの、もういいじゃん、うん、で盛り上がっで、その帰りだってさ、いい、ね、そのなんか駅まで、渋谷だったんだけど、はい、駅までこう女の子とね、手を繋いで駅まで帰ったよっていう自慢をね、はい、してきたのよ、俺に、はい、違う、自慢じゃない、違うよ、それはね、違う、俺は別に手を繋いだっていうよりは繋いだっていうか、まあ向こうが腕にこう来てて、まあ、危ないからいいやって思ってそのまま来たわけよ、しょうがなくないっていう、どちらかというと繋いだのなんだ、それは言ったんだ、名前だったね、また一人出すなよ、知らん人、じゃあ直樹の恋愛聞きたいんだけど、俺マジで恋愛してないよ、どんな、じゃあ最近じゃなくてしてきた恋愛、ちょっとさ自分の中でさすごい悲しかった別れ方したやつちょっと話してみて、そもそも付き合ったことねえんだよなこいつ、え、うん、だから初恋がゆうのちゃん、ゆうのちゃんが一番悲しかったかもしれないじゃん卒業式に花束渡してよ、もう俺は別の学校に行くから、引っ越してなかったら同じ学校だったこいつだったね、ごめんね、もっち、そうだね、楽しかったね、竹組、楽しかった竹組竹組一緒だからここ、あ、幼稚園の話、そう、幼稚園、俺ら幼稚園一緒だから、あ、今日の感想を五七五です表したいと思います浮気はね、されてよければしてもいい